ていただけるとほっとしちゃうんですけど、でもなんだか私の気持ちが収まらなくて。そうですね、そうだったらいいなって思ってます。でもあの現場は本当にいい作品作りができたって思っていたんです。それなのにお顔とお名前を心のクレジットロールに刻んでおけなかった。そういう自分を叱りたくって。それは、ありがとうございます。僕のことはあまり気にかけないでくださいって、プロデューサーさんはわかるんですか？どういう意味の言葉なのか。気を使ってくださったのかなって、そう思ったんですけど、違うかな。はい、違ったら申し訳ありません。昔の気持ちだったりします？プロデューサーさんの。になっちゃって、雑談のつもりだったのにな。おかげで私心に落とせた気がするんです。大切にしなければいけないのはどんな時も人として向き合うこと。ん？急ぎの連絡ですか？されました？お好きな天下ちゃんをどうぞ。
ビニへご来店の皆様、おはようございます。アルストロメリアです。あのね、こっそり教えちゃうんだけど、モーニングセットって知ってる？パンとドリンクを一緒に買うと割引になるんだよ。早起きはいっぱいの得。朝からパワフルに楽しもう。それではご来店の皆様に午前5時をお知らせします。ピッピッピッピーン。うん、5時の会確認。それじゃ何か買って帰ろっか。天下ちゃん、天下ちゃん、なあちゃん、朝をパワフルに楽しもう。天下ちゃん、ちゆきさん、パワフル、パワフルね。ここでエネルギー切れかな。家からここまでよく頑張りました。5時の天下ちゃん、とても眠そうだったので手をつないで歩きました。天下ちゃんはモーニングセットでヨーグルトジュースと卵パンを食べましたが、朝からパワフルになれるかどうかは人によるようです。コンビニへご来店の皆様、こんにちは。アルストロメリアです。今日のランチはどうしましょう。とっても美味しいお弁当が揃っています。お飲み物も忘れずに。新発売のオーガニックティー、こちらは春摘みのダージリンを使っています。フレッシュでフルーティーな香りが特徴です。一緒にどうぞ召し上がれ。ご来店の皆様に正午をお知らせします。ピッピッピッピーン。12時の回クリア。ランチはレッスン室で。それとも公園で。にひひ。公園。12時の千雪さん、ピクニックランチの予定はなかったのに、レジャーシートがさっと出てきました。今日はいいお天気になりそうな、そんな予感があったそうです。ちゆきさん、すごい。コンビニへご来店の皆様、こんにちは。アルストロメリアです。ちょっと疲れたかもって思ったら、甘いお菓子をひとかじり。桜のホロホロサクサククッキー、お口に入れるとホロサクふわ、春から幸せのお裾分けです。ご来店の皆様に午後3時をお知らせします。ピッピッピッピーン。うん、アマナもちょっと眠いかも。今日はみんなで早起きしたもんね。3時のアマナちゃんはちょっと眠そうな。アマナちゃん、午後のレッスン無理しないでね。元気なのは天下ちゃん。公園のお昼寝が効いたのかな。それともモーニングセット
遅効性なのかな。ここで残念なお知らせです。回収は夜の9時でおしまい。真っ暗な時間は出歩けません。天下はお家で起きてたりするけど。以上で活動レポートを終わります。ピピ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 ーン。コンビニへご来店の皆様、こんばんは。アルストロメリアです。今日は眠れない？それとも早めのおはようかな。ミルクティーを温めておきました。レンゲのシロップをとろりと混ぜて。ご来店の皆様に午前2時をお知らせします。ピッピッ。